吉が滅びしの地も、陽気の乱れは各地に散り、影を落とし続けていた。曹操と袁紹が覇を争いし頃、再会を果たした我ら兄弟は、南方にて丹薬のはびこる兆しありとの報を得る。横島なる意志に虐げられし民を救うべく、暗雲が垂れ込める慶州、我が同友の士たちが集い始める。あんたも流れ者か、一緒に首突っ込んでみねえか。あんたここに来たばっかだな。残念だがこの辺りの村はどこも妖魔にやられちゃってる。しかし妙なんだが、奴らは村人たちを殺すだけじゃなく、生かしたまま連れ去っていく。それも揃ってあの方角へな。俺も長く旅をしてきたが、人をさらう妖魔なんてのは初めてだ。奴らの目的は分からんが、あまり想像はしたくねえな。とにかく俺たちが向かうべきはあっちだ。行ってみよう。共に戦えるとは、武人の誉れよ。こんなとこにまで凶暴な妖魔がいるとはな。この慶州のお偉いさんの城、聞いた話だと数年前から無人らしい。それまでここは穏やかな地だったみたいだが、そりゃ荒れるよな。にしてもここまで物騒になるかね。
一時光れよ。見るにこれは上物だ、間違いない。取っとけ。
よし、今からここは俺たちのもんだ。よっ、てよっ、せっ、てよっ、はっ、せよっ。母さんに女手一つで育てられた。赤子の時に親父がどこかへ旅立っちまったからな。ま、楽じゃなかったが不満はなかったぜ。母さんが死ぬまではな。俺がガキの頃妖魔に襲われてな。母さんは俺をかばって、あの時の俺に命が出れば、親父が出ていかなければ。そんなわけで俺は妖魔と親父を探して旅してる。妖魔は残らずぶっ殺す。親父には母さんの墓に詫びを入れさせる。それが俺の全てだ。
こいつは面倒だ。気合い入れてくぞ。この辺に何か気のせいか。太平の世のためこの槍を振るわん。Yeah.
まだ人間がいたか。敵なしよ。手っ、あと少し、すぐに終わらせてやる。たちに盾ついたこと、あの世でゆっくり後悔してな。村をこんな姿にしたのはてめえだな。どんだけ嫌がるんだ。そのなり、関羽か。ふん。関羽。あんたが出てったせいで、妖魔に襲われ、母さんは命を落としたんだ。お主は？探したぜ、クソ親父め。落とし前つけやがれ。すまぬ、辛い思いをさせたな、寛平。いずれ妻の墓を弔い、父としての償いも果たそう。だが今は妖魔を討ち、世を救うため、その力を我らに貸してくれぬか。いいだろう。蹴りをつけるのは母さんの仇を討ってからだ。話は終わった？これは美婦人、この者たちは見てたわ。兄者のご婦人にござる。患者としても今日はよく喋るわね。今の男、やはり炎術よ。しかし炎術は部下の裏切りで。そう、死んだはず。でも間違いないわ。慶州各地で人をさらい、弾薬を使って妖魔に変えているみたい。あの野郎。もう少し奴をつけてみるわ。あなたはまずその子を玄徳様のもとへ。
しかし付き合ってもらえるかしら。